こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダレイラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。チベット人権団体は中国に対し、側で恣意的に拘束された行方不明のチベット人4人の所在を明らかにするよう要求しました。ペンバツン主席大臣は2日間開催されるティームフィルムフェスト2024年の開会式に出席しました。チベット亡命議会の憲法スナムテンベル議長はブンデラ島シーキムを訪問予定です。アリアス・ワンゲボ代表はフィリピンへの初訪問を終了しました。中国連絡担当官サンゲキャプ氏はベルリンで開催された中国の民主化に関する会議に参加しました。インドチベット調整事務所はチベット人権擁護を強化するため、モンバイでチベット啓発プログラムを開催しました。チベット人権民主化センターが掲載したチベットからの最新ニュースでは、同センターは中国当局に対し、チベットのアムド地域にある側で隔離拘禁されている4人のチベット人の居場所を直ちに公開するよう求めています。キテソイの2人の僧侶、ロプサン・サンティン氏とロプサンティネ氏、チリンタシ氏とワンキ氏の4人は、9月初めに中国当局に恣意的に拘束され、それ以来彼らの居場所や罪状に関する情報は一切報告されていません。ある情報筋がチベット人権民主化センターに語ったところによりますと、ハリさん一家のメンバーがインドでの接触を保っていたとして逮捕されたとの報告がありますが、具体的な詳細はまだつかめていません。報告書によりますと、数ヶ月の間にガワ地方における弾圧は激化しており、特にキテソインとその周辺の村々に対する制限が強化されています。この事件は7月に中国が2つの著名な仏教僧院の学校を閉鎖したことを受けたもので、約1600人の修行僧が政府運営の寄宿学校に入学を余儀なくされたことに続くものです。この動きはチベットの文化的及び宗教的アイデンティティを同化し、支配的な漢民族文化への同化を促進することを目的としたより広範なキャンペーンの一環です。ペンバツィ主席大臣は10月24日の夜、ダラムサラのヒマチャルプラディッシュ中央大学で2日間にわたって開催されたヒーム映画祭の式典に、第14期ヒマチャルプラディッシュ議会議員のスディルシャマ氏と著名なインド人俳優のマノージ・ジョイ氏と共に来賓として出席しました。カングラ地区の新進気鋭の映画制作者の作品を祝う映画祭の閉会式での基調講演において、ペンバツィ主席大臣は、チューリヒ映画祭でのWisdom of Compassion のプレミア上映における最近の経験を振り返りました。The movie is called Wisdom of Happiness. And this is based on an interview with His Holiness for about an hour, and that is supported by a lot of archival materials and new creative art they created to express the to support the narrative of the interview with His Holiness the Dalai Lama. And we live very close to His Holiness. I know that this movie is going to be very powerful. So if you find the time, please do watch the movie. It's not just about yourself. It's about others and saving the world and how His Holiness overcame the challenges in his life despite all the difficulties that he had to go through. 中央チベット政権の公式旅行情報によりますと、チベット亡命議会の憲法スナムテンベル議長は11月1日から6日までアルナチャプラディッシュのボンデラを訪問し、9日から12日まで北シキムのトゥムラを訪問する予定です。ボンデラでは11月8日にトゥプチョーガツェリン総院に新しく建設された集会場の封建式と落成式に出席する予定です。また、トムラ滞在中、議長は11月10日にガンチャグラを伴う新しく建設されたウィゲミンドリ寺院パルリ・レマオドーキ宮殿の祝賀会に参加し、11月11日にはセチュンチャムイベントに参加する予定です。ダレイラマ法日本代表部事務所のアリアツワンギャブ博士は、10月27日マニラ市周辺でチベット問題に関する一連の交流及び講演会を行い、フィリピンへの1週間の初公式訪問を終えました。
フィリピンは1960年代初頭に国連でチベットを支援し、中国によるチベット占領を非難し、チベットの解放の真実性をご問視した数少ない国の一つでした。フィリピンの栄誉あるラモン・マグサイサイ相は1959年にチベットの社会、宗教、文化の保護に努力されたダレイラマ法に授与されました。アリア代表はエドリアン・アマトン議員と面会し、チベット問題や第16期内閣の展望について話し合いました。アリア代表はアメリカのチベット中国紛争解決促進法の通知を提示し、フィリピンでも同様の法律の制定するよう促しました。アマトン議員はチベットの非暴力闘争への支持を表明し、平和的解決に向けて中国との交渉を続けるよう助言しました。さらにアリア代表は台北経済文化代表省のウォレス長氏と面会し、チベット、台湾及び中国に関する問題について話し合い、中国との問題を解決する上での自由と民主主義が重要であることを確認しました。フィリピン大学ではフェルナンド・パラガス学部長、デオサ・ラビステ教授及び学生たちとチベットの歴史について話し合い、中国による偽情報への警戒を呼びかけました。また、フィリピンのパリウルチベット仏教ダルマセンターを訪問し、中央チベット政権の活動について僧侶たちに最新情報を伝えました。アリア博士は RMAF のスーザン・アファン会長及びジョイ・アランパイ氏と面会し、ダレイラマ法の世界平和への展望の推進や、法の90歳の誕生日祝賀会の計画について話し合いました。チベット事務所ジュネーブの中国連絡担当官であるサンゲキャプ氏はドイツのベルリンでシノユール・ワイスが開催した中国の残虐行為に反対する台湾、香港、チベット、ウイグル、モンゴル及び内モンゴルの人々の合同会議に出席しました。サンゲキャプ中国連絡官は開会式の挨拶で中国共産党の政治的弾圧の影響を受けている人々の間の協力を促進する上で、ダレイラマ14世の多大な貢献と洞察に満ちた指導力を強調しました。また、白書運動の代表者がこの会議に参加しなかったことに失望を表明しました。この会議では中国共産党の75年間の統治を振り返り、サンゲキャプ氏はチベットにおける75年間の弾圧について4つの明確な時期に分けて詳細に説明しました。また会議のバーチャルトークの時間には、チベット事務所台湾のケサンゲン前代表が講演を行い、チベット問題に対する国際的な議論と関心は多くの人々が誤解しているほど衰えてはいないと強調しました。その点を踏まえ、アメリカで最近制定されたチベット中国紛争解決促進法について詳しく説明しました。この会議は中国民主党イギリス本部、民主中国連盟、台湾民主基金会、中国民主党の共催で行われました。中央チベット政権のインドチベット調整事務所はこのほど、教育、メディア、政治の学者及びチベット支援団体の関係者とともに、モンバイでチベット啓発プログラムを組織し、チベットの大義に対する人権擁護と連帯を促進しました。このプログラムは、モンバイ全体で行われるイベントや会議を通してチベット問題に対する人権擁護と連帯を強化することを目的としています。活動の一環としてナビ・モンバイのシュリ・チャトラパティ・シュワージ高校でチベットの非プログラムが開催され、約70名の生徒と教職員がなぜチベットはインドにとって重要なのかをテーマにしたプログラムに参加しました。このセッションには主賓のサントーシ・カラト氏が出席し、インド・チベット調整事務所のコーディネーターであるテシ・ディキ氏がインドとチベットの歴史的、文化的、地政学的なつながりについての見解を述べました。このプログラムでは環境問題やチベットの問題に対するインドの支援の重要性を含むチベットの戦略的重要性が強調されました。同様にメフボブスタジオでボリウッドのプロデューサーシュリ・ラージ・サティアム氏とその甥アニーシ・バジャラ氏と別のチベット擁護会議が開催され、その後アンデリ・ウェストのロカンワラで俳優映画制作者ソニーエンターテインメントテレビジョンのプロデューサーであるシャシ・ランジャン氏と面会し、ヒンディ映画界を通じてチベットに対する認識を高め、インドの大衆にアプローチするための創造的な方法について議論を交わしました。また、全国事務総長のサントーシ・カラット氏と
ワルシャ・エクナト議員との間で人権擁護会議も行われ、彼らはチベット問題への支援を約束しました。さらに、モンバイのチベット難民市場が直面している課題についての議論も行われ、チベットのセーター販売コミュニティの代表者も出席しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。